Work out. Sato is China. You knocking die, die man. Knock knock. Okay. さあ、マサトチャンネル始まりました。今日はですね、なんと名古屋です。はい。名古屋に何しに来たかというとですね。はい。ここですよ。JKF 池下キックフィット、ジャパンキックボクシングフィットです。誰のジムでしょう。あの人です、あの人。おお、キックボクシング世界4階級王者、佐藤義弘。佐藤君のジムですよ、ここ。まさか。そう、なぜね、名古屋まで佐藤君のジムに来たかというと、はい、なんと、今回、タイでですね、はい、今月にですね、佐藤 vs ブワッカオがね、ラジャダムナンスタジアムでやるというね、それに向けて今ね練習してるらしいんだよね。なるほど、うん、まあちょっとね、エキシビションとはいえ、はい、前回三浦光太くん KO 負けしたからね。そうですね。エキシビションという、エキシビションで KO 負け、 KO ってあんのみたいな。レフリーストップ、テクニカルノックアウト、はい、聞いたことないですよね。ないよ。いやだから今回エキシビションとは言いながらも、ブワッカーもね、なんかエキシビションは難しいからできればなんか本当のやつの方がいいみたいなこと言ってたんだよね。あ、だからエキシビションというのは俺ガチじゃないかと思って、ね、ちょっとね、それで佐藤君練習してるらしいんでね、ちょっと、はい、ちょっと行ってみようかな。はい、はい、これすごい場所ね。悩んでるのは余裕があるから。なるほど。ここね、やってるじゃないですか。ベッドがありますね。こんにちは。こんにちは。どうしたの今回、ブワッカオとやるの。そうなんですよ。 DM からメールが来て、うん、やらないみたいな。ダイレクトメッセージで。はい。それは何、 Facebook、 インスタ、インスタに。佐藤君、佐藤義弘選手。どうも、こんにちは。どうも、お邪魔します。よろしくお願いします。お願いします。ね、引退して何年だっけ。引退しても7年。7年、はい、練習してんの。練習は、はい、まあ、そこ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 引退したなりに。なるほど。感じです。今日はね、なんかこう、まあ、どれくらい、どんな感じでやってるのか、はい、ちょっと練習見せてもらおうかなと。わかりました、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。お二人はでも解説であれですよね、結構。そうですね。そうそうそう、今は仲いいよ。今は仲いいよ。今は昔はほらライバルで喋ったくないですね。実際にこうミットを、マサトさんミットを持つっていうのは初めて。あ、もちろんまあ楽しみですね。調整の一環で、まあ、ある意味出稽古みたいなもんですから、これも、まあ、自分のジムだけど出稽古みたいなから、はい、いいです。いい調整になります。そうですね。ブワカオも喜ぶんじゃないですかね、この映像を見たら。でブワカオさ、はい、まだ本気で来ると思うよ。本当ですか。それ困るな、本気で来られたら。だって、いやなんかやっぱマスはやりにくいっつってたから。いや逆に本気の方がいいみたいな。いやカズの息子さんみたいな感じで来てくれるんだったら、うん、まあ、よかったって感じなんだけど。二人のブワカオ像ってどういう感じなんですか。圧が強い、前に出るパワーが強い、あれが一番のこう、すげえ出てくるもんね。そうですね。マサト対ブワカオの2007年の時、1ラウンド目の後半にマサトさんが多分取ったんですよ、アッパー、左アッパーから右ストレートで。もうあの後のブワカオの出る圧力が半端なかったですからね。すげえ疲れてただろうな、あれ。ただやっぱあれで下がらされちゃうと思うところなんで、こっちも絶対下がんない、うん、下がんない練習して。もう大体それなんですよ。試合って大体K1、今の K1 とかでもずっと3分3ラウンドずっと圧をかけられる選手ってやっぱ世界レベルの選手多いし、途中でやっぱスッて外しちゃう選手はやっぱまだトップどころに行けない人が多いです。やっぱスタミナないと出れない。でも子供の頃から首相撲やってるからね、前に出ちゃう。組まれても負けないっていう技術があれば、もう自信持って出られますからね。試合っていうのは
結構久しぶりに。ああでもエキシビションは結構やってるんで、今までのエキシは全部レガースつけてやってたんですけど、もう今回スズメなんで、ほぼ公式戦と変わらんルールなの。エキシかエキシじゃないかみたいな。呼ぶ若い本気で来るとか言うし。本気で来るよ。じゃあ今のね、佐藤君のちょっと実力はどんなもんかっていうことで、ちょっとミットでも持ってみようかな。はい、よろしくお願いします。はい、先輩。いい？はい、動ける？準備して。はい。準備して。左。昔じゃ考えられんよ、俺が佐藤君のミットを持つなんて。この映像すごい貴重。犬猿の仲だからね。違う違う、俺は全然剣もとも縁と思ってね。今何歳？40になった？40になりました。41とブワッカオも同い年？ブワッカオね、40になった。41と40、おじさん対決をよくやるね。まず一番大事な死なない、お互い。ズバリ、ウアカーを攻略のポイントとしては前蹴りと、前蹴りとやっぱりあれじゃない、天下をじゃない、やっぱり前蹴り、天下をと、あと前に入ってくるからジャブで止めるだね。なるほど。ジャブで一回ね、右ストレートの打ち下ろしでね、敬語したからね。背が大きいからさ、187あるからさ、全部パンチが打ち下ろしだからさ、効くんだよ。なるほど。体重変わってないですよ、現役で。はい、体重今は73か4ぐらいしかない。すごいね。体重変わってないっていうのはやっぱコンディションいい。重いとやっぱ動けない。膝が遠いからね。俺とやった時も天下はバンバン入ってたもん。ああ、そうですね。うん。俺に天下はバッチリ、膝当たり心地良かったでしょ。ああ、めっちゃ良かった。感触めちゃくちゃあったでしょ。いや、なんで倒れんのだろうと思いました。そうでしょ。はい、うん、そうなんだ。いや、だってめちゃくちゃバンバン入ってるけど、俺ももう構わずバンバン出たから。そうそう。もうお互い意地でしょ。頭なんか当たりまくりだもんね。頭ガンガン当たってる。ガンガン当たってるけど、引かないからさ、2人とも。当たってるっていうアピールもないからさ。もうアイコンタクトで、ちょっとごめんごめんみたいな。目で挨拶って。40になってやってんなと思って。よく演技でやるわ。よし、よし。感慨深い。戦った選手のミット。めっちゃ感慨深いですね。行きましょう。俺これ生身で何発ももらったからね。すごくね、生だよ。俺耐えたからね。ああ、蹴り遠いわ。めっちゃ長いな。こんな長かったみたいですね。めっちゃ長いよ。いや、蹴り長いわ。あんまり外から見るとさ、速く見えないでしょ。どう？でも速いんだよ。はい、あ、身近で見ると速いの。はい、そうそう、外から見ると。
前蹴りからの膝でしょ。蹴りが遠いわ。うん、そんな伸びた現役時代からこの伸びてた。いや、まあ、フォームは多少変えてます。でめちゃくちゃの遠いもん。こんだけ遠い蹴り蹴られたら嫌だなって感じする。入りにくいと思う。当てたら効くんじゃない？ありがとうございます。
エキシビション一応エキシビション、まあ、お互いプロですからね。じゃあエキシビションやると俺とえ俺とエキシビションやるか。あ、やりましょうやりましょうエキシビション、まあ、ちょっと軽くレンチュン、はい、おー対ブワッカオ対策でお願いします。ちょっとあの現役時に佐藤は遅い遅いってずっと言ってディスってくるから今日10年ぶり以上にあの止めてもらいましたどのことですか、マサさん。あ、なんかそんなこと言ったな。佐藤のパンチは肺が止まってるぜと俺言ったなって思ったそしたら倒されたなそれはそんなこと一切ね、知らないね一切一切今となっちゃう笑い話で俺もそのバカじゃねえのかって言い返したんですよ。そしたら新聞記事で佐藤がマサトをバカ弱りとか言って切り取られてる。疲れます。ミランド行こうとしてるよ。ごめんね。ごめんね。ありがとうございます。ミランド行ったらやられる。疲れる。これきついね。きついです、きついです。3回でしょ、今回。そう。結構疲れると思うよ。息上げてやってもらえたね。そうそう、ね。温存して、汗かかずに行くパターン多いですけど。まあね、本当疲れるぐらい動いとかんと動けないですよね。いや、ブラッカーは前出てくるから、はい、やっぱこのくらい息上げる練習やっとかないと、はい、本番きついと思うよ。試合前このぐらい、うん、いったら多分脈これ190ぐらいまでいってるんで、そこぐらいまで上げとかないと、
でも心臓鳴らしとくからなんだけど、はい、俺なんか久しぶりだからさ、めっちゃ苦しいもん。体の重み、厚み、とかやっぱめっちゃ参考になりますわ。わっか、前出てくるからもっと疲れるよ。とにかく出てくるからね。ちょっと、サムネイル、ちょっと待って。サムネイル、試合風な。最近のおじさんは40超えてもね、頑張ってるから。すごいですね。おじさん2人。マッチョと痩せ、ちょっと殴り合ってる風な写真だったりする。はい、そのままいただきます。いただきます。ありがとうございます。ワカオサトイズチャナ You knocking die ダイマイノックノック OK コクカップチャナチャナノックコブカップワカオマウライトの頑張ります。若尾チャダン若尾だな。サトイズケンケンよケンケンよ。オッケーノッキンノッキンオッケー。サトイズケンケンケン。台風だから台風。台はこういう風にやるから。今のはなんていう若尾佐藤が若尾のことを倒すからなと覚悟しとけよと、はい、そういう、ね、メッセージを合ってたからね、分かんないけど70% ぐらいだと思う。佐藤がお前を倒すんだと思う。まあ、ゲンゲンと強いっていうことなんだと思う。あとは僕はチャナウぐらいしか分からない。チャナウってどういう意味。カツじゃないじゃない。いいね、めっちゃ面白い。面白い。